チャリンコで行った方が近い。もうちょっとでっかく。遠い。どうなの？でも触ってるからこっちの方が綺麗だ。カラフルなあれが一斉にどんどん消えれば
有什么牛膝盖的方面，保佑流行。近いね。写真で撮るとちっちく見えるんですよ。スーパーでかいの見たいね。
てる。わあ、軽い。
綺麗なの。こっちもいいか。あっちの方。あっちも天井立ってる。あっちの方。もうちょっと向こう行って。何や。バイクも入れるんだ。この距離なんかもう商店街も40くらい飲むよ。絶対